でもそのプレッシャーを引きずれていくのがボクサーだと思っている、そう話をしていました。そういったプレッシャーも何もかも全部この体に背負い込んで村田は今日リングに上がって見事このチャンピオンベルトを取りました。この5ヶ月間の村田の気持ちの揺れ、当然ですが泣いてましたね。泣いてましたね。さあ、勝因としては井上さん、今日の勝因はどこに見ますか？はい、はい、ありがとう。お願いします。手数で、しっかりダメージを与えたというところだと思います。長谷川さんは今日の村田のボクシングの良さ、勝った要因というのはどこに見ましたか？もちろん、いろいろ上積みがあったと思うんですけど、一番はこの試合にかける覚悟、痛い、suggestion of the corner. He is the winner by way of technical knockout. He is the new WBA middleweight champion. 決着がつきました。僕より強いグルメチャンピオンがいることも知ってます。ちょっとそこ目指して頑張りたいと思います。ちょっとおい、なんだ